ウラジー、初めての体験メールをご紹介します。東京都きなこえもんさんからいただきました。10年ほど前ですが、初めて乗馬をしました。緊張しながら馬にまたがり、いつもより数段高い目線で自然の中を歩く体験はとても爽やかで優雅でした。左右が崖のようになっている細い道で、馬が不意に道を外れそうになった時は一生分の冷や汗をかきました。それも含めて貴重な体験になりましたとのこと。すごい、なんか小説の一節みたいな、小説読んでました今。なんかすごい、なんかめっちゃ難しかった。なんか崖、両崖、左右が崖となっている細い道で、馬が不意に道を外れそうになった時は一生分の汗。そんな語彙力どこでもないね。乗馬ね、したことあります？乗馬。あ、でもあるよ俺。あるある。ある？そのなんかロケでやった、お乗馬して弓打つみたいな、うん、あ、やってたね。そう、パカラパカラパカラピュン。普通になんか、あの俺がまだ大阪時代の時のロケで、うん、馬乗って、へパカラパカラパカラピュン。めっちゃいいやん、かっこいいやん。そう、かっこいいでしょ。戦国武将の気分を味わいました、うんうん。乗馬いいよな。俺も一回だけやったことあんねんな。俺も乗馬のコインゲームめっちゃすんねんな。乗馬のコインゲーム、乗馬じゃないわ、競馬やな、それ。あれ、まあ、乗馬ではあってね、乗馬は乗馬やねんけどな、あれ。ってんねんけどな。乗馬は乗馬やねんけど、競馬やな、あれ。目の前、あの、模型がバーバーバーって走るやつ。あれやな、コインゲームでな。そう。で、あともう一個は、可愛らしい絵の、馬たちが走る映像のタイプね。うん。めっちゃ楽しいんです。そうなの。人参投げて、あ、頑張れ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 って。そう。人参を与えるとちょっと早くなるんですよ、あれ。で、あとは連打っすね。うん。コインゲームね。コインゲーム。お罠来た時のあの喜び。メダルが欲しい。メダルが大量なんですよ。面白いね。面白い。うん、じゃあ、それではね、行きましょう。なにわ男子の、なにわ男子の、ブラジー。こんばんは、なにわ男子の高橋くです。こんばんは、西畑大吾です。いつまでもうぶな気持ちを大切にあなたに笑顔を届ける1時間、なにわ男子のうぶラジオ始まりました。はい。今夜は黒髪はもちろん、髪色を赤くしたり金髪っぽくしたり、様々な髪型が似合ってしまう西畑大吾、髪の毛が微妙に伸びてきて、このまま伸ばすか後ろをスッキリさせようかめちゃくちゃ悩んでいる高橋恭平、そんなヘアスタイルしているコンビでお送りしてます。適当やな、ほんま。イエーイ。なんか呼んでる恭平も適当やし、書いてるね、あのスタッフさんも適当やよ、これぴったしです。僕もそう思ってました。ヘアスタイルって、僕もこれ全く同じこと言おうと思ってました。ヘアスタイル、それ気になるわ。ヘアスタイルしていってまーす。何ですか、はい。じゃあちょっと髪型のトーク、髪型のトークすんねや、ほんまに。お仕事によって髪型を変えることもある我々じゃないですか。はいはい。そんな僕たちにですね、お仕事以外で髪型でチャレンジしたことってありますか？チャレンジしたことはあるんじゃない？それこそ赤髪とかは、あ、別にお仕事じゃないからね。お仕事で言ったら、まあ、坊主とかもありますもんね。坊主とかもね、やってましたから。いいですね、坊主とかもね。やっぱ自分的に一番しっくりくるヘアスタイルとかもね。黒髪やな。それはもう黒髪じゃない？思ったんです。赤髪にした時に、はい、金髪もそうやけど、はい、目立つ。いいや。あの、私生活で目立つ。じゃあそんなんさ、やってる時に気づけ。いや、だからやってる時に気づいたんや。ああ、そう。やってる時に気づいたからやめたんや。じゃあ、その赤してさ、すげえ気にしてたんや。じゃあ赤やっていけるかな。金髪やったら馴染めるかなと思ってん。うん。世間に。うん。馴染めへんかった。今気づくんかよ。そう、だから、おっせえな。ほんまに、私生活で目立ちたくないんで。なるほどね。もう黒髪やな。でもメッシュとか良かったけどね。メッシュな。うん。あれも好きやったな。あれ良かった。うん。じゃあ一回やってみたいヘアスタイルは逆に。え？何や？いや、まだやったことない。まだやったことない。アフロ。それはさ、まあ目立つんやけど。それはさ、ワンチャンあるなっていうのはさ、うん、ロン毛とかは、もう。ロン毛な？襟足長め。なんかね、俺の髪っすね、ロン毛無理なんよ。ああ、でもボってなっちゃう。そう、ボってなっちゃう。その、量も多いし、硬いから。うん、なんかね、サラサラだから、ミッチーみたいに長くしても、サラサラな感じじゃないのよ。ああ、はいはい。だから、ちょっと似合えへんかも。やってみたい、ヘアスタイル。俺なんやろ、でも俺単発とかやってみたいけど、ガチ単発。ガチ単発、うん、眉上まで。ま、え、が、みが。前髪がね。そう。眉上とかでやってみたいな。お、めっちゃいいよ。でも後ろは割とそこまで短くないみたいな髪型。うん、もう一時期のヤンキーの髪型やる、それ。襟足めっちゃ長いのに前髪めっちゃ短いみたいな。ほら。おったわ。ほら。ほら、あの、人で例えると、うん、ほら、トラビスジャパンの中村海人君、この前さ、ちょっと短かったね、襟足長かった。そう、襟足なんだよ、長くはないで。その、なんていうの、
切ってるけど。え、乳首ぐらいまで行くやつじゃないの？この。違う違う。東京リベンジャーズやん。マジでめっちゃ襟足長いのに毎回めっちゃ短いね。東京リベンジャーズやん。あ、違うんか。違う違う違う。そこまでじゃないけどね。それもおしゃれな感じにはしますけど。まあ確かにね。なんか髪型ってね、むずいよな。え、でも髪型ってマジでモチベーションにつながるからね。おう。伸ばしてる時とか。とか色変えた時とか、うん、自分だけ、例えば今俺も毛先黒の、うん、あとは金みたいな感じやってるけど、うん、こういう自分だけのカラーみたいなのを見つけた時、うんうん、最強。ああ、いいやん。え、今後やってみたい色あるんですか？ああ、やっぱみんなに夢と希望与えたいからレインボーとか。レインボーいいっすね。虹色ですか？根元からのレインボーっすね、この。うわ、やばっ。あーしゃ目立ちまくりやな、それ。一番目立つやろ。うん。でもだから俺顔ちょっと地ぐらいやからさ、うん、めっちゃ白しなあかんね。浮くよな。あ、いや、大丈夫、大丈夫、それは。浮いちゃう。俺めっちゃ。大丈夫。俺めっちゃ今年は今ね、保ってんの。あの、焼けない焼けないっていうの、うん、でも昨日一日街ブラみたいなロケやったから、うん、絶対焼けた。まあ、仕方ないよな、この時期のロケはね。絶対焼けた。しかも昨日なんかその場所が39度やったよ、最高の。あっつ。あっつ。もう常にお風呂入ってるような感覚。うわ。湯船使ってるような感覚でした。です。なす。というわけで今週もうぶな気持ちを忘れずにお送りしていきます。それではここで一曲いきましょう。なにわ男子のセクシーかっこいいところを聞いてください。たかし、車高く売れそうだぞ。ねえ、どこに売るの？近くの車屋さん。他とは比べたの？いや、別に。はぁ、呆れた。お店によってだいたい18万8000円も査定額に差があるんだよ。そんなに？でも買取店回るのは面倒だわ。はぁ、ほんと呆れた。たった1分車のことを入力すれば一番高く売れるお店が見つかるサイトがあるのに。なんてサイトだ？父さん、僕の名前は車たかし。そう、車たかしは最大10社の査定額を比較できるサイト。今すぐ車たかしで検索してよ。スマホでもできるから。得したお金で焼肉お願いします。車たかし。オードリーのオールナイトニッポン in 東京ドームのブルーレイ &DVD が10月9日発売決定。3時間半のライブ映像に加え、ここでしか聞けないオードリーの副音声も収録。特典は舞台裏ドキュメンタリー映像と未公開写真満載のブックレット。現在予約受付中です。必ず予約をしなさい。今日のメンバーは高橋恭平、西畑大吾、なにわ男子のウブラジ伝言版。なにわ男子の大西流星です。藤原丈一郎です。スタジオにいるメンバーへの伝言ですが、この夏行ってみたい旅行先を教えてください。旅行先ね、日本海外ありますけども。夏な、やっぱ、どうやろう。もうそれ僕が今からやる。日本と海外どっちがいいですか？もう海外来た。海外分かりました。今私の手元には、何してんの？地図がありまして、地球儀があります。これをぐるぐる回します。え、そんなあんの？ストップって言って。オッケー。ちゃんとバラエティしてるやん。はい、全然右か左。左、1,2,3,4 どれ？4。行くところに。4,2,3,4。ここ流星が行くところは、行くところに。レディアナーヤ山。どこやな。絶対行きまーす。どこ行くか。どこ？レディアナヤ山。これどこ、これ？そのさ、地図アプリでやってんの？はい。日本でやんのはわかるけど、さすがに世界でやるの無理かも。俺どこ行こうかな。俺どどこ行きたい？今、うん、蕎麦食べたい。おー。蕎麦食べるって言ったら日本どこやろ、蕎麦有名。軽井沢とか新州。あ、なるほどね。新州いいね。新州行きたい。しかもさ、残暑の避暑地じゃない、うん、そう、暑いからさ、そういうとこ行ってちょっと暑さをさしのぎたいやん。確かに。あ、決めた。長野行こう。俺は長野で、流星は、俺あれ食べた。浜焼き。浜焼き。浜焼き食べた。それやったらあれじゃない、あの千葉とか。千葉とかありかも。確かに海鮮系ね。海鮮食べたいな。貝類食べたいね。貝食べた。蕎麦と貝行きましょう。行きましょう。さあ、ロケとかで行きたい。あ、いいね。ラジオとかでウブラジで行きたいな。いやいや、伝わらんやろ。ウブラジ、ジュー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 言うて。ウブラジで行ってどうか、あの、そばと貝食べれるような収録よろしくお願いします。お願いしまーす。以上、俺、西流星と、藤原丈一郎でした。スタジオにいる、道枝？松本さん？誰やねん。二人の行ってみたいところはどこですか？メンバーが違うかったらごめんなさい。違うよ。松本って誰？長野に松本ってあるよな。そうやね。さすが。全然かけてないから。
長かったな、マジで。隅々までちゃんと喋ってくれやんけ。ほんまやな。しかも、なんだあの最後の切ったと思ったら、なのに松本ってやったよな。さすが、何あのちょっとしたなんか。プラベトークやもんな、その。締め方。ってことは俺ら今から、ミッチー松本でやらなあかんの。何松本って何え、どっちがいいミッチーかも。じゃんけんしようか。最初はグー、じゃんけん。はい。じゃあ俺ミッチー。松本さんやって。カロリー高いか。ミッチーは。自分で、わかんない。ミッチーはって言わんで、それ。ミッチー、はい、降りてきて、ミッチー。うん、はい。チュー。僕は、いや、降りてきてる、降りてる。僕は、韓国行きたい、韓国。韓国。なんで韓国行きたいお仕事で行ってたから。ミッチゲッタ？ミッチゲッタ？ミッチゲッタで。ミッチゲッタ俊介。いいね。で、あんまりこう仕事で行ってたから、観光とかできんかったから、行きたい無理だ。行きたい無理だ。はい。あ、そうですか。松本は？そうですね。松本はですね、僕は、今暑いじゃないですか。うん、暑いので、家にいたいかなって思いますね。だからそう、どこに行きたいとか僕あんまりないかなって思いますね。うん、家でこう、いろんなこと楽しんで、いろんなことを涼みながら寝たいですね。うん、はい、僕はだから、あまり日に当たらない方がいいかなって思います。はい。だからみんなもね、やっぱ熱中症とかもあると思うので、しっかり水分補給とかしっかりしてくださいね。ふふふ。これが松本でした。そうです。次俺らが伝言版言うときは、誰かちょっと当てよう。当てよう。で、これ絶対やらせてくださいね。その、自分らのキャラで言うんじゃなくて、その俺らが言ったキャラで言えよって。そう。一周目はしっかりメンバーの名前言いますよ。そう、ちゃんと言うけど。二回目はもうね、二周目は分かんないです。分かんないです。誰か分からへん。そうそう。名字、あだ名で言います。はい、それではですね、ここからですね、西畑大吾の近況トークでございます。はい。僕は宮城公演終わって、はい。一泊してから、ジョー君から、仙台の、パルコで、大谷翔平店、というか、がやってるから、ちょっと一緒に行こうってずっと言われてて、で、行ったのよ。だいたい10時からこう、会場というか、開く、まあ、整理券とかの配布もあったから、9時ぐらいにとりあえず、9時20分ぐらいに着いたのよ。で、あんまり並んでなくて、最初。もう一人二人が並んでないから、あ、これ全然大丈夫やなと。整理券なくても入れるな、みたいな話してて。じゃあちょっとジョー君がモーニングしよう、つって、はいはいはい。近くにあったクロワッサンの店に入って、で一緒にこうやって食べてたら。で、外見たら、あれちょっとなんか人増えてないみたいな。だいたい20分ぐらいで、100人ぐらい並んでた。やばいやんって言って。で、俺もうすぐ食べて、で、出て行って、うわ、めっちゃ並んでるやん。それがだいたい9時45分ぐらいで、15分前ぐらい。しまって、こう帰る時間もあるからね。そうそう。僕らのリミットがだいたい1時間だったんですよ。だから11時までに出ないと、もう間に合わない、新幹線。だからどうしようって言って、もう100人になったら、これ絶対無理やんって。大谷翔平さんマジすごいなって。だって、その、期間もすごい長かったから、はいはいはい、その1日だけやってるわけじゃなくて、もう1ヶ月ぐらいやってる、はいはいはい。日曜日やったってこともあって、お子さん連れの方も多くて、うわ、これもう1時間じゃ見れんぞ、うん、絶対っていう話してたら、バーって行って。それ6階でグッズが買えるみたいな。はい、で、エスカレーターこうやって並びながら、開いて行ったら、なんか、みんな上に上がっていくんよ。ほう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 6階より。で、俺らが6階出てる、あれ行けちゃった。で、大谷翔平の話もしてる人もおったから、あれみたいな。で、みんな上行くんよ。上に展示のスペースがあるからみんなそっちに行ってるんや。ああ、なるほど、ね。あ、そういうことかって。俺らどっちかというとグッズ優先やったから、あ、よかったよかったってグッズ買って。で、時間もあったから、9階行こうと思ったら、9階に展示されてんだけど、8階がものすごい混んでてん。おで、8階にあったのが、ポケモンセンター。はい。あの列ポケモンやったんかって。まあもちろん大谷翔平さんも、人気やろうけど。でもまあ、1ヶ月やってたから多分行く人が分散されたんやろうね。で、だからポケモンセンターでその日曜日に何かがあったのよ。もう行列で来てんの、ポケモンセンターに。多分あれね、診断のカード発売とかじゃない？あ、そうかな。とかじゃない？びっくりした。ポケモンセンターこんな人おんのみたいな。そんな感じは思う。ゲームの世界もあんな混んでないのに、ポケモンセンター。てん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 。現実世界混みまくってんなって話して。多分ね、ポケカ今ね、そう、新しいの確か出たからね。あ、そういうことだ。だからお子さん連れも多かったし。で、まだ売り切れてないからみんな多分狙い目と思って多分並んでんじゃないかな。うん。多分。うん。博士？まだ発売してすぐは、まだね、在庫があるんですよ。うん。だからみんなそれを頑張って、親子連れさんとかお父さんとか頑張って、子供のために買ってあげてください。いや、すげえな。だから俺らそんな急がんでよかったなって話だけど。終わっちゃったね。楽しかった、その並んでる時間とか。うん。でも大谷翔平さんのグッズも買えて嬉しかったです。僕は帽子買いました、ね、2人とも買ってましたもんね。帽子買ってドジャースの D が大吾の D みたいでね。
かぶった姿がうぶらじさんのね X に載ってますので、ぜひとも見てください。よろしくお願いいたします。大谷翔平さんの D は大悟の D じゃございません。大谷翔平さんの D は大谷翔平さんの D じゃないかな。ドジャースでしたね。ドジャースの D は大谷先生でした。楽しかったです。ありがとうございます。それでは番組はまだまだ続きます、うん、何が男子のうぶらじ。今日のメンバーは高橋恭平、西畑大吾。東京ミステリーサーカス、日本放送をお聞きの皆さん、こんにちは。江戸川コナンです。リアル脱出ゲーム×名探偵コナンシリーズ最新作100万ドルのからくり館からの脱出が東京ミステリーサーカスで好評開催中。配当キットから館に隠された宝石を狙う予告状が届いたんや。宝石は絶対渡さへん。今度こそ捕まえたるで。俺たちと一緒にキッドから宝石を守り抜こう。詳しくはコナンダッシュで検索や。なにわ男子のうぶらじ。なにわ男子の高橋くんです。西田大吾です。なにわ男子のうぶらじをお送りしてます。はい、ちょっとメール紹介します。い、峠とラジオネーム限界受験生 JK さんからいただきました。最近は気温が高すぎて困っています。私の通っている高校は最寄り駅から坂道を15分かけて登るようなところにあるので、どんな手を使っても大量の汗をかくし、扇風機や日傘を使っても耐えられないくらい暑いんです。なにわ男子の皆さんのおすすめの暑さ対策テクがあれば教えてください。暑さ対策テク、確かに暑いもんね今。だからそれ坂道とかもな、だってしんどいよね。うん、しんどい。まあでも僕らはドアトゥードアなんで基本、うん、そうっすね。やっぱりそのままスタジオに入ったりするんで、あんまりこの暑さを感じないというか、ドアトゥードアなんで。はい、すいません、何人かに今西田大吾さん嫌われました。ありますか、なんか暑さ対策。とにかく影を踏め。そうね、それ大事。でもまあ坂道とかやったら引いて出たりするとな、とにかくそう、なかなか厳しいよね。その少しの影でもバカにしちゃいけません、うん、自分がかがんだとしても、うん、体を細めたとしても、うん、影は絶対に踏め、うん、影は踏んだら踏んだだけ、ね、いい影見つけて。で僕が去年出てたドラマの時にやってたのは、僕スーツ着てたんですけど夏場で、うん、やってたのは僕らゼニガメって言ってたんですけど、なんかゼニガメ、ゼニガメって呼んでたんやけど、氷の、保冷剤を中に入れて、こう背負うリュックみたいなのがあって、はあ、それが良かったよ。背中めっちゃ冷たなるし、でもちょっと濡れちゃうねんけど、保冷剤やから、はあはあ。それとかすごい良かったけどね。どうぞ、なんかあとさ、作業する方とかってさ、ブーンってさ、空気入るジャケットみたいな。うん、あるあるある。あれいいよね。うん。なんか中で風来るやつみたいな。まあでも学生さんやもんね。学生さんでだって扇風機と日傘がギリやもんね。確かにね。それ以外なかなか厳しくない。確かに。なにわ男子のうちわ持つとかどうですか。まあそのこのね、限界受験生 JK さんがなにわ男子のファンかどうかわかんないですけど、こうやって推しのうちわを振ることによって、推しに見られてるから、あまり汗をかきたくないみたいなこう、気持ちになって。確かに、クールビズだ。そう、クールビズ。クールビズなんこれ。クールビズ。クールビズです。新しいクールビズを見つけてください。見つけていこう。神奈川県のチェル先生からいただきました。私は小学生の頃から誰かと一緒に歩くとき、座るときなど、その人の左側にいられると安心します。車の後部座席も左側だと落ち着きます。時々自分が誰かの右側になってしまうと、だんだん落ち着かず、すっと左側に移動することにしています。その関係で、幼稚園時代からの幼馴染たちは、お互いが落ち着くポジションが決まっており、友人1が一番右、友人2が真ん中、私が左で、小学生時代に行った話し合いの末に固定されています。行ったんや。これって私たちだけでしょうか？ということですけども。難しいですね。これどうなの？左が落ち着く、なんかありますか？そういうの。ここが落ち着くな、みたいな。どこでも落ち着きます。あら。あら。すいません。例えばさ、新幹線とかやったらさ、窓側がいい。通路側がいいみたいな。まあでも椅子はどこにでも別に一緒に置いてあるので、別にどこでも一緒かなって思いますけど。座れればええと。座れれば、だってそんな別に窓側だったとしても、うん、景色見るなんか所定じゃないですか。うん、飛行機は飛行機。飛行機。飛行機って窓側結構あれやんか。はい、レアやんか。はい。
通路側もあるし、まあ、でちょっと真ん中の席もあるやん。まあ、でもなんかこうね、まあ、わかんないですけど、例えば3人一緒に横並びだったとしても、うん、で窓側じゃなかったとしても、ちょっとミステリアスって見れるし、ミステリアスって見れる、じゃあミステアーつって、あ、ミステアってね、ちょっと一緒に見れるし、うん、別になんか窓側は別に意識しなくてもいいかなって思いますけどね、うん、チェル先生だけですすみません、だけでした、だけです。いやでも多分落ち着くポジションってあるんやろね。俺はないねん、隅っこが良かったりするから、あ、なんか窓側がいいし、なるほどね、飛行機でも新幹線でも、うん、なんか窓側が好きやったりするな。だからそれで言うと俺はトイレが好きやな。トイレ落ち着くよ。トイレ落ち着く。そう、マジでトイレ。だからちょっとこの閉鎖された空間というか、そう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 、ちょっと狭めの空間が好きってこと。そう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 。ああ。で、だってトイレって絶対開けてこうへんや。うん。閉めてれば。うん。あの絶対開かへん空間大好き。ああ。そう。マジで台本だったり漫画だったりめっちゃ進む。台本トイレで読んでんの？読んでる。へ、家でもトイレでも全然読む、こうやって。すげえ。めっちゃ頭に入ってくる。集中できる。そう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 。風呂とかやったらさ、その音があるやん。水とかさ。うん、あれもいらん、ね。いや、風呂で台本すごいな、それもそれで。ほんま？風呂で台本とか全然俺、うん、言いながら覚える。あー、そうなんや。うん、変わってんね。変わってまーす。変わってましたまあでもなんかそういうのもね、いいんじゃないですか。なんか小学生時代に話し合った末に固定されたっていうのもなんか、まあ確かに。可愛らしくていいですね。うん。そういうことを話し合ったんだなって、小学生の時にね。はい、それでは続いてはこちらのコーナーです。ツッコミなにわ男子。はい、それではですね、ツッコみたくなる出来事や現象を教えてくださいというコーナーです。はい。はい、じゃあ早速行きましょう。参りましょう。千葉県、つめさん。電車に持ち込んだ傘、足に挟むしか選択しないな。あー、なるほどね。座ってたらなおさらね。座ってんのか。座ってたらだってもう自分に挟むか。確かに。でちょっとこの手すりというかその、ごめんなさいね、座ってる時の手すりとかにかけたらちょっと邪魔になっちゃうんですよ。邪魔ね。足に挟むしか選択しないな、確かに。これはないか。うん、折りたたみ傘とかやったらね。確かに。いけるけど、ちょっと大きめなやつだったらね。これ面白い。いいね。それでは神奈川県、シナモンロールさんからいただきました。好きじゃないよ。ただちょっと気になってるだけ。どうせ好きになるやろ！何やね、それ、ね。変わらんや。一緒やもんな、だって。ただちょっと気になってるだけ。そう、こういうことを言うやつは大体好きです。そうやな。どうせ好きなんでもな。大体好きなんです。ほんまにそうやわ。早くちょっと早めに正直になった方がいいんちゃう？で、しかもこの、てんてんてん腹立つは好きじゃないよ。てんてんてん。ただちょっと、気になってるだけ。てんてんてん。うわうわ、腹立つわ、これ。それはもう好きです。いいね。俺らの心のよりどころ、ふわふわ冷麺さん。私、トマト苦手なんだよね。それ本当に美味しいトマト食べたことないからだよ。だったらここに本当に美味しいトマト持ってこいや。なるほどな。まあまあ、トマトやな。それよう言われるわ、僕も、うん、納豆俺苦手やねん。でもそれほんまに美味しい納豆食べたことないからって、うん、いや一緒や。いやほんま変わらんねんって。じゃ今ね、納豆食べられへんでしょ、だいぶ、うん、それは本当に今ね、人生の半分損してる。あー、来た。俺それ言う人めっちゃ嫌い。人生の半分、人生の半分損してる。年下から言われるのが一番嫌。意味わからん。マジで。でも、お前、俺の人生の半分は生きてるんやけど。ほら。いや、生きてるねんけど、俺より人生短いわけやから、そんな。で、俺の人生とお前の人生は違うねんって言いたいね。だってさ、俺別に納豆でさ、それでさ、大悟くんの人生全部損してるでじゃないもん。人生の半分損してるでやもん。俺の人生なんやと思ってんの？俺の人生の半分、14年間ぐらい。じゃあ損してるってこと？してるってことな。損してるかもしれないんですよ。最悪やな、これ。それで俺も言ったら、言い返し。両親に謝れ、両親に。育ててくれた両親に謝れ、それはほんま。言い返しされたんが、お前の人生の半分全部納豆でできとんかっていう風に言われて、あ、そう、言いツッコミいただいて、確かに。そう、それ俺今、いつも友達とやってる。それできひんの？それできひんの？人生の半分損してな。お前の人生の半分それでできとんか。あ、それめっちゃおもろい。言い返し、できるように頑張ります。よしです。それでは続いていきます。はい。埼玉県上尾市ミッドナイトに大乱闘さんがいただきました、うん、たくさんありますが大事なのはこの3つだけですね。他のもテストに全く出ないってわけじゃないですけど、まあ覚えといて損はないので一応覚えておきましょう。
結局全部覚えるんかい3つだけじゃないよって話ね、うん、そうやな、うん、結局ね3つだけやけど、まあ、とりあえず全部覚えていきましょうと、ね、損ないからね、まあ、そうやな、ね、結局覚えるやんってね、優しいな、まあまあまあ覚えて、確かに損はないけどね、けど最初に3つだけって言ってたら3つだけにしとこうよマジでこのコーナーおもろいよな、3つだけにしとこう、いいよな、なんかリスナーさんってうっぷん溜まってんねんなと思うもん、これ確かに、うん、どんどん送ってもらって。愛媛県俺らの心のよりどころ、ラッコ丸さんから。雑誌の一週間着回しコーデ、一着の服を着回すために結局カバンとか小物とかバリエーション求められるのなんでやねん。すごい、よく頑張った。確かにな、それはそうよ、そう、一着着回してるけどカバンとか小物とかめっちゃ変わっていってるもんな。うん、確かにこれなんでやねん。そう、ズボンとかも変わっていってるしな。うん、うん、着回せてるけど他の出費えぐないっていうやつね。確かに。うん。それでは、ちょっと続いていきます。なんてなんて言いました今。続いていきます、はい。神奈川県ラジオネーム、ゆめっぴーさんからいただきました。はい、で、オチは？それだけじゃい！シンプル。シンプル。それだけじゃい。それだけやねんな、そうやねん。聞いてくんな。聞いてくんな、オチはとか。そんな。もうええやろ、そんな。笑い求めてくんな。そうや。落ちたなって別に思ったらいいよ、そこで。そう。そんな笑い貪欲すぎると結構相手で辛いぞ。ほんまやで。ほんま。いいね、このストレートな感じ。続いて。はい、お願いします。岐阜県。俺らの心のよりどころ、曲がり方さん。俺って、グループラインでは発言しないタイプじゃん？知らねえよ！違いない。違いない。知らん！確かに何？俺ってグループラインでは発言しないタイプじゃん。知らんな。でってなるよ。で？知らんな。別に知りたくもないな。知りたくもないやー、お前。そんな。ないやね。絶妙にどうでもいいこと。発言せえ！グループラインでも。別にせんくても別にせん、しんって言わんでええわ。そうやね。これがかっこいいと思ってんのがやばいねんな、マジで。まあ、気づけ気づけ。うんや。宮崎県、俺らの心の拠り所、緑の坊さんがいただきました。うん、暑い。早く冬にならんかな。お前逆も言ったことあるやろ寒い夏にならへんかな絶対言ってるなこの人は。言ってるな、絶対これ言う人は逆も言ってる。言ってるわ。いいね、この。言ってるわ。企画ね。しかも、秋飛ばされるっていうね。確かに。秋春は大体飛ばされるんだよね、こういう時って。冬と夏のどっちかなんよね。うん。いいですね。いいな。まだありました。この企画いいですよ。はい。千葉県、OKY リオさん。5分前行動の5分前行動をしましょう。それじゃ無限ループやないかい。はい、確かにな、5分前は5分前でいいねんから。そうやね、5分前行動の5分前行動やからそんなん言い出したら全部お前ずっと、ね、回ってまうよ。やし10分前とかになっちゃいますからね。そうやって、前もずっとこう回っていきますからね。そんな何でもありになってくるからね。ほんまや。まあよくないですね、それ。よくないな。いいな、素晴らしいな。5分前がいいんですよ。なんかいいな、みんな鬱憤とツッコミが溜まってんねんな。ね、晴らしていこう。いいね、こういうところでね。いいのよ、これで、ね、この企画欲しいな。ツッコミにしちゃって大悟にしたいもん。うん、じゃあサンバやって。サンバ。いや、もうサンバ。サンバ。不安になってきた。じゃあ今言ってみ、ほら、勢い、もう勢い、景気づけに一発ボーン、サンバ言ってみ。サンバ。オーケー。以上、ツッコミになりは男子じゃん。何やねん、それ。はい。ツッコミになりはなし。はい。ということで、ここで一曲。7月31日リリース。11枚目のシングル。スノーマンで、ブレイクアウト。ラジオを聴いている経営者や企業の宣伝担当の皆様。日本放送で、あなたの会社やお店の宣伝をしてみませんか？会社や商品の名前をもっと知ってほしい。新商品、サービスを宣伝したい。そんな方はぜひ、日本放送企画書サイトをご覧ください。サイトではラジオやイベントによる広告事例や音声 CM など様々な企画を掲載しています。広告のお仕事をされている方も大歓迎。今すぐ日本放送企画書サイトで検索してください。
二酸化炭素を吐き出してあの子が呼吸をしているよ。なんじゃたいです。オールナイトニッポンポッドキャストなんじゃたいの伝説の一人ぼっち集団は日本放送のポッドキャストステーションで毎週火曜日に配信中。全員集合、集まってね。今日のメンバーは西畑大吾、高橋恭平、なにわ男子のうぶらじ。なにわ男子の高橋です。西畑大吾です。はい、それではちょっとメール紹介していきます。ラジオネームレモンのかき氷さんからいただきました。この前玄関で蚊取り線香を焚いているお家があり、とてもいい匂いが立ってきました。はいはいはい、蚊取り線香の匂いってなんか落ち着きませんか。わかる、俺も好き。線香とか蚊取り線香の匂いはめっちゃ好きやな。いいっすね、なんか夏って感じがしてね。いいね、あの花火のさ、あー明るい残りがね、そうそう、終わった後のジュッして終わった後のこうブーンとかね、あれ好きやわ。わかるわ、めっちゃいい。めっちゃいい。クラッカーとかね。あ、そう、わかるわ。めっちゃいい。ちょっと香る最初の感じ。そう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 。めっちゃいい。わかるわ。それ楽しみにクラッカーやったりするもんね。それはないですね。ないか。それはなかったみたいです。それはないです。でもわかりますよ、カトリセンコのね、はい。夏の風情でね。わかりますね。うん、夏ならではの匂いというかね。夏です。夏ですね。今、恭平は、ノースリーブです。夏です。夏です。もっと切っちゃおうかな、つって。もっと切ったらすごいやん。もっと切っちゃおうか。東京都ラジオネーム、止まってレモンストロベさんが言ってました。はい。私はホラー映画が好きでよく見るんですが、毎回見終わった後に見なければよかったと後悔してしまいます。例えば寝る前にリビングの電気を消した後、後ろから誰かがついてきている気配がしてダッシュで寝室に走ったり、寝ている時暑くて布団から足を出した時に誰かに足引っ張られるかもと思って布団に足を戻したり、ホラー映画を見た後は一日中なんか怖いなぁと思う瞬間があります。皆さんは怖いなぁと思う瞬間や怖い体験をしたことはありますか。うん、ですで、もうその好きじゃないんじゃない、もうそこまで来たらね。確かにそんなにさ引きずってんのやったらさ、うん、見なければいい。見ない方がいいよ絶対。体質的に合ってないかもしれない。うん、あでも俺もそうかも。俺も見ちゃうとき絶対目隠してみるもん。あ目隠しすぎやなそれ。こうやって、うん、中のシーンとホラーのシーンは目を隠します。かわいいね、かわいい、かわちいところ隠しちゃった。かわちいね、かわちい、もう一番怖い、これが、これが一番怖い、一番怖い、今の瞬間が一番怖い。はい、一番怖いも一番怖い紹介できたことで、はい、続いてはこちらのコーナーです。はい、たかしくやって本当は賢いんじゃないのって。そんなわけあるか置いといて。はい、なにわ男子の頭脳派を目指す僕高橋恭平が学力の向上を図ってこうって企画です。頭脳派目指してんのあんた。僕が知らなそうな雑学やクイズをたくさん送ってもらっちゃってます。いいなこういう企画、いいな。欲しい。これずっとまだ健在ですもんね、最初から。すごいな長俺も3回ぐらい書いてるからね。はい、行きましょう。俺らの心のよりどころ桜餅さん。はい、問題。でーでん、高橋くんが得意なFPS ゲームの、はい、FPS とは何の略でしょうか。 FPS ね。はい。FPS ね。ヒントはあるよ、ね、一人称視点、うん。自分が操作するキャラクターの視線で進むゲームのことでございます。これをだから、英語に直すだけ。FPS。ファイナル。いけるいける。一人称。一人称、一人称。これいけるよ。絶対いける。ファイナルプレススペシャル。違います。ちょっと待って、でもこれが、でも、あ、先に言うとく、うん、これな、出題者によって、簡単か難しいかって決まるの、うん。あの、人によっては、あの、何回でも、何回かは答えさせてくれる。あ、じゃあ、答えていいよ、じゃあ。あ、いい？うん。だから、一人称視点っていうのがめっちゃ、大事ってことか。大事。一人称って、それで FP で終わる、FP が終わる。え、それを何て言うかってことやんな。そう。はぁ？まあ、売ったりするってことやろうから、多分これって。そうですね。が S。す。だから、F ってことは、ふとかってことやろ。ふ、あ、そう、ふとかってことやな。ふって。その文字は大事ってことやな。ふから始まります。で、S はすとかってことやな。S はすとかさ、さしすとかまあ、そうやな、大体。さしすせそうってことやな。大体な。最高。いやいや、あの、英語です。英語です。一人称をまず考えるじゃん。あ、一人称。FP。一ってなん、一って F。あ、ワン、ワン以外にあるんじゃないですか。
我々結構使いますよ。あ、はっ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 。結構使いますね。あ、はっ。なんと言っても、はっはっは。野球とかでもありますもんね。あ、俺多分ね、そのね、FP は出たよ。起きた。うん。ファーストプレイ、サーシース、ス、ス、スル、ファーストプレイ、セコンド、セコンド、ファーストプレイ、セ、みたいな、ファーストプレイ、最高、ファーストプレイ、最高。日本語やないか。し、不正解分かっているください。あ、わ、ファーストプレイシュート。お、惜しい。シューター。お、いい。ファーストとシュート合ってる。P だけ。プレイじゃない。P が違うやん。うん、あ、ファースト。一人って、一人ってこと、一人。P やろ、P。一人って。ファースト。一人。ファーストプレイシューター。ちぃ、さっき言ったやん、それ。それさっき言ったやん。ファースト。ファースト。人って何て言いますか？ファーストヒューマンシューター。違う。ファースト。ファースト。一人、一人ってこと。うん。プログラムシューター。パー、パー。パ、ファースト、パティシエシューター。出てこうへんやろ、パティシエさん、絶対 FPS。正解は、惜しかったでも、ファースト、パーソン、シューター。うわ、多分それな、絶対俺、今の俺の頭にはなかった。嘘、パーソンわからなかった？パーソンわからへん。あららら。それ、英語弱いんですよ。人ですね、パーソンって英語でなんや、その英語やで人間を。うん。はい。惜しかったですね。くっそ。いいところまで来ました。くっそ。続きまして、岐阜県の OK バイ、岐阜風研究者さん。問題。囲碁の石には黒と白がありますが、白の石の方が若干小さめに作られています。それは一体なぜでしょう？光の碁が流行ったから。違います。まあでも光の碁めっちゃやっててんな、俺。囲碁ね。囲碁ってやっぱ楽しいよな。そうやって白とか黒でこう囲ったら取れるっていう。うん、どれだけその囲った中にそのマスをいっぱい埋めれるかっていうね。うん、あとオセロとはやっぱ違った楽しみ方があってすごい。やっぱ囲碁盤であってあんだけ楽しめるとやっぱすごいって思いますね。うんうん、違います。ね。待ってね。ヒントで言うと、ちっちゃいの。白の特徴かも、これ。あ、わかった。錯覚が起きるんですよ。お、それはなぜ？黒って結構元々が大きく見えるんですよ。うん。違います。で、白って、やっぱこう、ね。白が存在も薄いじゃないですか。うん。あ、違うな。白がちっちゃめに作られてるってことやんな。そう、白がちっちゃめに作られてる。そう、だから、あ、わかった。どっちもサイズが一緒やったら、ちょっと良くないんすよ。その囲碁的に。なんで？で、だからどっちかをちっちゃくすることによって、黒のが、ちょっと待ってな。囲碁というより白色の特徴かもね。よくこう。色の特徴知らないとあかんってことか、これ。そう。黒って膨張色なんですよ。じゃないんですよ。うん。あれなんかが膨張色とかありそうじゃない？おーおーおーおお。白が膨張色なんですよ。正解！したしたした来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 た。まあ、これはまあ。そうですね。だから黒と白は違います。だから、白は膨張色です。白は膨張色なので、黒の石と同じサイズで作ってしまうと、白の方が大きく見えるので、白の方が優勢に見えてしまうと。それを防ぐために、白の石は黒の石より若干小さめに作られていると言われています。うん。そう。だから、俺とか、俺どっちかっていうと色白やから、そうね。その、膨張してるように見られてるから、影入れたりするもん。そう、白は膨張色なんです。あんた黒は膨張色って言ってたけどね。白は。まあでも、合ってます。素晴らしい。だから今まあ、一生いっぱいかな、じゃあ。今鼻が伸びてきたよ。あら。いや誰が俺の鼻へしょってくるかな。いや、嘘ついてるやん。鼻伸びてくんの嘘ついてんのよ、ピノキオね。よっしゃ。行きましょう。埼玉県ラジオネーム、物干し竿で棒高跳びさんから。かき氷など、冷たいものを一気に食べたときに、頭がキーンと痛くなる現象には名前がついています。さて、その現象の名前は何でしょう？かき氷一気に食べすぎちゃったでしょう。違います。頭が痛くなる。じゃあヒント。なんちゃら頭痛です。なんちゃって頭痛。びっくり頭痛。頭のキャパが超えた頭痛。違います。変頭痛。違います。ありますけどね、名前としては。は氷。氷、かき氷。何を食べた時になるかやな。かき氷、氷。じゃあ、あと3回あげます。3回ね。何を食べた時にこれなりますか。あ、じゃあ、かき氷じゃなくてもなるってこと？名前が入ります、ここには。何々、ね。なんちゃらずつ。ブルーハワイずつ。違います。あと2回。え、ブル
ルオーシャンオーシャンオーシャン、そんな難しくないかも。オーシャンずつ、えそんな難しくないかな、もっとわかりやすい。海の上で食べたら海の上で結構食べされるけど、食べさせられたらそのまま食べさせられてたら頭痛くなるよね、ずつとかね、あるけどね。全くないやそれ。なんちゃらずつ、いやもうシンプル。あ、これ食べたら確かに頭キーンってなるよな。アイスクリームずつ。正解正解です。絶対間違ってると思った。アイスクリーム頭痛です。何それって言われてんねんて。頭がキーンってなることを。俺も初めて知った、これ。俺今日冴えてんじゃん。へへー。いや、めっちゃヒント与えてますけどね。今日は、優しい優しい西畑大吾の優しいクイズ会ですね。よっしゃ。よっしゃよっしゃ。ということで、2勝1敗。ほら、俺勝ち逃げですよ、このままいったら。まあ、ほぼほぼヒント与えてるんですけど、僕。確かにヒントはいただいたかもしれません。うん、けど、前までの自分ならヒントをどれだけ与えても僕は成功できなかった。そうやな、確かに。でもここで成功できるっていうことは、この高橋教って本当は賢いんじゃないの、自立持ってます。あ、すごい。やっぱやってきた年数が違うしな。はい。山も積もれば地理となりますし。ってことは俺もめっちゃ3本上なるんちゃう。そうなんていいだろうね。そう。やっぱだから。3本めっちゃ回るかもしれん。継続は力なりです。オッケー。頑張ります。頑張ってください。ありがとうございます。ありがとうございました。以上、高橋くんって本当は悲しくないんじゃないのでした。ここで一曲。スマホアプリ、オールナイトニッポンジャムでは、オールナイトニッポンクロスを生配信中。北に達也、高橋文也、JO1、松田好花の声をリアルタイムにお届けしています。さらに、本編のアーカイブに加えて、アプリ限定のアフタートークも配信中。詳しくは、オールナイトニッポンジャムで検索。なにわ男子のうぶらじ。なにわ男子のうぶらじをお送りしています。普通歌紹介します。おいしーす。神奈川県チェル先生。私はドラマ、映画、アニメなどの音楽サントラを聞くのが好きです。登場人物たちの心情や物語の展開に合わせて使われる音楽は作品を見終わった後も心に残りますよね。作品を繰り返して見て楽しむのはもちろん、購入したサントラを聴きながら作品の余韻に浸る時間も大好きで、好きな音楽の多い作品のサントラは購入しています。皆さんは映画やドラマ、アニメのサントラを日常で聴くことはありますか？サントラね。サントラ、サウンドトラック。ああ、例えば俺らで分かりやすく言うと、仮面ライダーで戦ってるシーンに流れる曲とかってサントラ。 あの主題歌とか、あの挿入歌とはまた別に中で流れてる、あの音楽だけ、歌詞がない音楽だけの。あー、ないかもな。俺も日常で聞くことはないかもな。ないな。でもなんかテンション上げたい時とかに、その仮面ライダーのサントラ聞くこととかある？あー、でも俺もそれはたまにあるけどね。うん、確かに日常はないな。でも日常はないね、うん、でもいいよね。いい、なんか熱いよね。ずっと見てたドラマとかのサントラとか、なんか自分がさ出た、俺で言うとその機械島のサントラとかあんねんけど、うん、聞くの好きやもん。まあ確かにその時のあれは思い出すよね。うん、ここでかかってたなみたいなとか。確かに、うん、いいですね。いいですね。ありがとうございます。ありがとうございますはい、ということでたくさんのメッセージありがとうございました。今夜のラストナンバーです。何を出して君と風と。
8月28日リリース、7枚目のシングル恋する光のカップリング、なにわ男子で君と風とお届けしました。たかし、車高く売れそうだぞ。ねえ、どこにいるの？近くの車屋さん。他とは比べたの？いや、別に。はぁ、呆れた。お店によってだいたい18万8000円も査定額に差があるんだよ。そんなに？でも買取店回るのは面倒だわ。はぁ、ほんと呆れた。たった1分、車のことを入力すれば一番高く売れるお店が見つかるサイトがあるのに。なんてサイトだ？父さん、僕の名前は？車たかし。そう、車たかしは最大10社の査定額を比較できるサイト。今すぐ車たかしで検索してよ。スマホでもできるから。得したお金で焼肉お願いします。車たかし。エンディングでーす。はい、番組ではあなたからのメールを募集中です。宛先は、なにわアットマーク 1242.com。なにわのスペルはローマ字小文字で NANIWA です。はい、ここで僕たちからのお知らせです。なにわ男子のニューシングル、恋する光が8月28日にリリースされます。ぜひよろしくお願いします。お願いいたします。そしてですね、なにわ男子ライブツアー2024プラスアルファの真っ最中でもあります。会場に足を運んでくださる皆様、一緒に楽しんでいきましょう。よろしくお願いいたします。よいしょっす。もうだから大阪始まったか。絶対頑張ります。頑張ります。へえ。8月は怒涛のスケジュールですからね。ドドドドドドです。ドドドドドドドですね。ドドドドドドです。なんか日本放送では、あ、でもほぼほぼ明日とかから始まってる。でも始まってるところもあるし、みたいな感じですね。頑張っていきましょう。頑張ります。体調には気をつけましょうね。その他ツアーのね、詳しい日程だったり会場などは僕たちのオフィシャルサイトでご確認ください。はい、さあどうでしたでしょうか。いや、楽しかったよ。楽しかったですか。うん、楽しかったです。いや、もう大悟さんが楽しんでいただければ僕は良かったなと思います。大悟さんのやっぱりツッコミが面白いな。ツッコミ何よ。あれ良かったね、ツッコミね。だからやっぱりいいコーナーやわ。ベタ会議もそうやけど、いや、これでも大悟くんと終わっちゃうのは悲しいですね。サンバの行く末を見れなくて、ちょっとぜひ俺が次来るまでに絶対終わらせたらダメっすよ。サンバ、サンバ。まあでも多分そんな回ってこないしね、ブラジってね。だ半年とは言いつつも、その中の何回かや、うん。そうやな。それだから持たせといてます。オッケー。ちょっと頑張るわ、サンバ。よし。サンバのサントラなんすか。いや、マツケンサンバじゃないですか、それは。いや、サンバのサントラ作り。いや、マツケンサンバのサントラなんや、その。大悟サンバ。大悟サンバ作るん。じゃあ、ちょっと、ストームさん、次のアルバムで大悟サンバ作るかもしれないです。行こう。西畑サンバ行こう。シュッ。丸パクリンやん、それもう。ほぼほぼ。チキチキサンバ？いいやん、チキチキサンバ。チキチキもう終わってんで、チキチキは。チュキチュキサンバーオレイチュキー。いや、めっちゃいいやん。いや、マツケンサンバやそれ、叩けボンボや。はい、それではですね、なにわ男子のブラジオお付き合いいただきありがとうございました、はい、ここまでのお相手は高橋くんと西畑大吾でした。バイバーイ。坂崎幸之助です。吉田拓郎です。我々2人が11年ぶりにオールナイトニッポンゴールドをやりますよ。拓郎さん、久々の2人どうでしたか。疲れましたから。ありがとうございます。帰ります。疲れました。飲みに行きましょう、はい、坂崎幸之助と吉田拓郎のオールナイトニッポンゴールドは今度の月曜夜10時から。Words meaningless, what's the matter? Silence screams, but no one hears. Bleeding hearts full of fears. Bleeding hearts, bleeding red. Pounding sorrow, nothing said. Crimson tears, the love we bled. Dance, twisted cries, lost in oceans with no ties. Drowning love, cries soundless pleas. Bleeding hearts in stormy seas. Hope fades out, dark surrounds. Empty echoes, cold rebounds. Midnight calls, no moon above. Bleeding hearts, lost in love. Bleeding hearts, bleeding red. Pumping sorrow, nothing said. Crimson tears, the love we bled. Thank you.
スマホアプリオールナイトニッポンジャムではオールナイトニッポンクロスを生配信中。北に達也、高橋文也、JO1、松田好花の声をリアルタイムにお届けしています。さらに本編のアーカイブに加えてアプリ限定のアフタートークも配信中。詳しくはオールナイトニッポンジャムで検索。なにわ男子のうぶらじ。なにわ男子のうぶらじをお送りしています。普通歌紹介します。今週です。神奈川県チェル先生。私はドラマ、映画、アニメなどの音楽サントラを聴くのが好きです。登場人物たちの心情や物語の展開に合わせて使われる音楽は作品を見終わった後も心に残りますよね。作品を繰り返して見て楽しむのはもちろん、購入したサントラを聴きながら作品の余韻に浸る時間も大好きで、好きな音楽の多い作品のサントラは購入しています。皆さんは映画やドラマ、アニメのサントラを日常で聴くことはありますか？サントラね。サントラ、サウンドトラック。ああ。例えば俺らで分かりやすく言うと、仮面ライダーで戦ってるシーンに流れる曲とかってサントラ。あの主題歌とか、あの挿入歌とはまた別の中で流れてる、あの音楽だけの、歌詞がない音楽だけの。あー、ないかもな。俺も日常で聞くことはないかもな。ないな。でもなんかテンション上げたい時とかに、その仮面ライダーのサントラ聞くこととかある？あー、でも俺もそれはたまにあるけどね。うん、確かに日常はないな。でも日常はないね、うん、でもいいよね。いい、なんか熱いよね。ずっと見てたドラマとかのサントラとか、なんか自分がさ出た、俺で言うとその機械島のサントラとかあんねんけど、うん、聞くの好きやもん。まあ確かにその時のあれ思い出すよね。うん、ここでかかってたなみたいなとか。確かに、うん、いいですね。いいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということでたくさんのメッセージありがとうございました。今夜のラストナンバーです。なにわ男子で君と風と。8月28日リリース、7枚目のシングル恋する光のカップリング、なにわ男子で君と風とお届けしました。たかし、車高く売れそうだぞ。ねえ、どこにいるの？近くの車屋さん。他とは比べたの？いや、別に。はぁ、呆れた。お店によってだいたい18万8000円も査定額に差があるんだよ。そんなに？でも買取店回るのは面倒だわ。はぁ、ほんと呆れた。たった1分、車のことを入力すれば一番高く売れるお店が見つかるサイトがあるのに。なんてサイトだ？父さん、僕の名前は？車たかし。そう、
車たかしは最大10社の査定額を比較できるサイト。今すぐ車たかしで検索してよ。スマホでもできるから。得したお金で焼肉お願いします。車たかし。